撃を仕掛けてくるかわからねえ。予備動作とかがあったら警戒しろよ。了解。東条、あの竜巻敵に巻きついてるか防御機能もあると思うか。その可能性はあるわね。ただの風でも体勢を崩されたら隙を作る。そうだな、頭に入れておく。敵の攻撃だけじゃなく強風で舞う障害物に注意。レフレクタでダメージはないでしょう。視界を遮られる。了解。全方位警戒しつつ移動しながらまとまって仕掛けるぞ。全員戦闘態勢。私の計算通りに動きなさい。なんとかしてやる。待ってな。くらいなさい。ロリータがついていながら。ロイヤルストライクフラッシュ。クイーン。このすげえじゃん。そうだ。そうだよ。私らならやれるさ。
張ってこの音は。やっぱこいつが元凶だったか。
足場が落ちてくる。なんだよこれ。何見てるの？今は地上に避難。総員トランスポート山頂を目指せ。上空から見えたけどとんでもない光景だったな。松山市一帯が円形に切り抜かれてまるでクレーターみたいだったわね。クレーター？隕石でも落ちたのでしょうか？可能性としては一番高いんじゃない？くそ、松山市がなくなった以上陸路で西に向かうのは難しくなったぞ。それだけは確かかも。勝ったのに。勝ってもや、そういう戦いや。まずは司令部に報告しよう。今なら繋がるはずだ。だな、頼むよ。こちら 31A カエムリ、司令部応答してくれ。司令部七瀬です。よし、繋がった。怪我などはありませんか？ああ、みんなめっちゃ元気。フルマラソンで全速力できそう。めっちゃ元気でも無理だわ。状況をお知らせください。石鎚山山頂で竜巻を操るキャンサーと接敵。閉じ込められていたが撃破した。異常気象はもうないため直上まで機関ヘリを要請する。了解しました。至急